あのね、シシロアクト2でマリちゃんもうそれ以来触ってなくて、本当に知識がさ、一応今プラチナ1まで上げたところで終わってて、多分マジでねもうそこなのよ。プラ1レベルのマリちゃんだな私今。だから知識的にはあのアップデートしてなくて、マジでねこのめくりジャックで飯食ってて、ずっとこれでこれ一本であれ来たから、あのプラチナまで来たからさ、マジで知識これしか覚えてなくてマジでね。だからさっきツイッターでさ、あの募集っていうかあのトリコレコンボちょっと最悪ね、何もできないのちょっとあれだから教えてくれって。あ、でもちょっとめくりも下手になってんな。めくりがこのここ、お、いいよ。あー、もうちょい遅らせだな、これぐらいだ。よし、じゃあまだめくりいけるやろ多分、まだ通じるから。でめくりの他に今日トリコレ教えてもらったのが、まあチューチューグラディウスはもうあるじゃん。チューチュー、これね、これはね、これはもうで、これはさっき覚えた、これね。でこう行ってキュイーンって行って、これは覚えて、ダッシュ込まなきゃ覚えて、でガードされてたら溜めないチューチューグラディウスなのは覚えてるんよ。ガードされてたら溜める。ただこれさ、一応ガードされてる間ここ溜めてる、ここでさ無敵多分割り込まれるでしょう。ここ一応読み合いになるのかな。リリーの時とかたまにここの溜めてるここで SA 入れれるからな、コマ投げとか。いや、いきなりプライってでもきついぞ多分、普通にマリーザやってないし。おい、すぐ爆発するってマリちゃん。アシストチューチューグラディウスね、忘れてるわ。間違えたー、ボタンよく間違えちゃうねー、シシロン。あ、やっちまったー、私の椅子へ。あー、 SA 出なかった今、ちょっと下手だったな私。アシスト、でもアシストチューチューの方がいいんだよな多分。よっしゃー、できたー画面端コンボできた、聞いてみんな聞いて、画面端コンボできたよオッケーオッケー、今日はこれをやりたいがためにやってるまである。あー、そっか、これ弾の時ダメなんだ、弾出しの、あれ弾の時ダメだったっけ、あれ SA3 だったっけ。ガードはされるんだ、距離が、あ、近かったらいけたんだ、そういうことか。あたしの人入らなかった。でも残多分ね多いんだよな。オッケーオッケー、次はいけそうな気がするぞ。あー、対空は出る。マリちゃんはでもガンガン行った方が距離近いからね。え、あ、グラディウス溜めちゃったか。いやー、ごめん、これちょっといけ手出せなかったな。ちょっとランクいくか、まあ、下がっても全然いいしな、言うてプラチナ下がってもどうせゴールドだしなチューチューね、アシストチュー、シシロンはアシストチューで頑張る。ベガはね太鼓苦手なんですよ。ベガは対空が苦手シシロン知ってる、やってたから。ベガは対空が苦手シシロベガ6歳はね知ってるよ。ベガは対空苦手なんだよ。ベガは対空が苦手です。
ベガは対空が苦手なんだ。ベガは対空が、ね、ベガは対空が苦手なんだよね。シジロン知ってるよ、ベガ対空苦手なんだよ。やりすぎたらトラックで引いてくるな。サイコトラックで目が引いてくるわ。やばいやばい、変えよう変えろ。シシロ知ってるよ、目がタイプ苦手なんだよ。シシロ目が6歳知ってるよ。シシロも対空できないからね。シシロは物知りだね。トラック取りに行ったかもしれない。さすがのマリちゃんもトラックで引かれたらちょっとやばいよな。確かに。いやでもあれだよ、みんな先言っとくけど、別に私は位置抜け全然 OK 派だし、私も位置抜けするときあるから、全然その辺は気にしないよ。逆に言ってる。あ、なんか押しちゃったな。ガードできなかった。ルークほんと全然見なくなったよね。わかる。おいし。行きたかった。コンボ練習してたのにね、できなかったね。バイク出るね。うわ、マジか。マジかい。今の潰せるかなって思ったんだけど、潰せなかったな。アシスト中でどうやって当てに行ったらいいの？教えて。みんな教えて。アシスト中でどうやって当てに行けばいいの？どうやったらいいの？残るかな。うわー、残んない。あ、残んないか。中盤気合い？マジ？根性？抱きつきに来る。そんなシシロのこと大好き？抱き返しに来ました。ありがとうございます。おもろい。おもろい。ザンギはちょっとおもろそうだよな。オマルまだザンギやってんのかな、そういえば。いや、もうリリーの対処法は飛ぶだから。飛ぶんよ。飛んだら小腹げ効かねえし。垂直飛びは昇竜しずれし。あー、台にしとけばよかった。今悲しいことにしちゃったな。台、ここは台。なんかコンボ決めたいんだけど、リリーは正直本当にもう飛ぶが対処法だと思ってるから、もう飛びまくっていかなって感じだな。リリーは飛ぶしかねえ。見栄え悪いけど、もう飛ぶしかない。じゃあで、これちょっとチューチュー、これね、これできなくなってるわ。あはははは、繋がんないよ。繋がんないよ。あはははは、足蹴られて終わった。こういう
時どうしたらいいんだろう。悲しい。